はい、どうも不明だよです。ちょっとね、緊急動画というところと、まあ新詰速報があるので、まあ動画撮っているんですけれども、ちょっとね、脳編集とあとは、声が響いてしまっていると思いますが、ご了承ください。で、まあ新詰のね、情報は後半に話すんですけども、まず重要なお知らせということで、まあ、運営さんの方からつむつむのお知らせ、あとツイッターの方にも、情報が来てるんですけれども、公式がね、公開前のデータを、まあ、拡散する行為についてということで、まあ、自分ね、ジョンプニさんから自由にこの画像を使っていいですよっていうのを、まあ、いただいてね、皆さんに展開していたんですが、まあ、このね、行為がまあそもそもいけないということで、私はちょっと公式さんのルールにのっとりですね、まあこれからは公式の情報は取り入れていき、その前のね、情報については触れずにいきたいと思います。そこだけご了承ください。で、公式さんのですね、YouTube の動画の方で、まあ動画展開、動画で大体前日に、ガチャの前日に、情報が来てるんですけれども、まあ、これですね。そこの、情報について、触れることは別に特に問題ないと思いますので、まあ、そこはね、触れていきたいと思います。まあ、公式さんのさ、例えばセレボの情報とかって、このツム、ツムのツムリストと、まあ、ツムの攻略みたいな使い方みたいな解説だと思うんですけども、じゃこれ引くべきかとか、まあ、強さ弱いツムとかは特に触れないと思うんですよ。ガチャ引いてほしいからさ、運営さん的には、まあ、なのでその辺をですね、まあ、自分の方で、引くべきかとか、はい、強い弱いとか、まあ、その辺をね解説していきたいと思います。まあ、公式さんのですね、まあ、動画ではわからないような、まあ、情報を、はい、自分はね、情報としてやっていきたいと思います。はい、で、公式前のまあ、とりあえずこれ一通り読んでみますか。現在ゲーム内の公開前データやコンテンツを不正に入手して、それらを SNS 動画サイトで広める行為が確認されておりますと。で、私たちはゲームを通じて皆様に驚きや感動を感じていただけるようにということでね、まあ慎重に考慮して新ツムイベント情報を公開しております。しかし不正行為に拡散された身、公開情報が皆さんの目に触れてしまいますと、ゲーム内で新しい情報を知る感動や期待感がなくなってしまいます。運営チームでは不正、行為を対策を行ってますが、残念ながら完全になくすことに至ってはおりませんと。今後引き続き、対策を行ってきますけれども、まあ、皆さんにおかれましても不正入手、不正入手された情報や画像を見かけた場合には、まあ、拡散せず各媒体から通報をお願いいたしますというところで、はい、まあ、こういう、注意喚起が来ているので、まあ、注意喚起が来ているのに、ね、それを逆らってやるつもりは毛頭ないので、はい、まあ、自分はもう一切やらないので、まあ、そこはね、ご了承ください。はい、っていう重要なお知らせですね。で、一応新ツム速報ということで、やっていきますけれども、これはアップデの情報でアイコンが変わったんですね。それがこのアイコンなんですけども、これが新ツムとしてくることは間違いないかなと思います。これってさ、五月人形の、まあ、兜とかをかぶった、ミッキー&フレンズのツムだと思うんですけども、なんて名前になるんだこれは。なんてカブトミッキー、五月人形ミッキーとかなのかな。五月人形以外にさ、なんか名称あったっけ。ちょっと自分あんま詳しくないですけど、このミッキーのさ、あれって伊達政宗ってあの三日月みたいなやつか、わかんねえっすね。まあ、この4体が新ツムとして登場するのは間違いないかなと思います。ただね、これね、どれか1体、多分グーフィーかドナルドかミニー、どれかだと思うんですけども、多分個人的にはミニーが報酬ツムになると思います。はい、ということで、まあ楽しみですね。はい、で、まあ
新ツムのね、情報として、まあ、YouTube の公式でさ、いろいろ情報展開してくれればいいんですけどね、まあ、その辺公式さんもっとうまくやればいいのになと思うんですけど、セレボトピックだけじゃなくて、まあ、新ツムについても触れていく、そうすればチャンネルももっと伸びると思うし、なんかもっといい感じにやってもらいたいなっていう感じはあります。はい、という感じで、まあ一応新ツム速報ということで、まあここ多分1日からはミッキーと、まあこの3体のうち多分2体ぐらい来るんじゃないかなと思います。はい、でペアツムがどうなるかっていうところですけど、そこがねちょっと分かんないですね。はい、ということで、まあ重要なお知らせということで、はい、今後ですね、まあそういった情報はちょっと最新情報として流せないと思いますけれども、まあ、YouTube の公式の、情報がね来たらですね、自分は展開していきたいと思いますので、まあ、引き続きね皆さんよろしくお願いいたします。はい、そんな感じで、最後までご視聴ありがとうございました。またね、いろんな動画出していきたいと思いますので、ぜひともチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。新ツム楽しみですね。とりあえず5月1日からゴールデンウィークなんで、新ツム確認会やりますんで、ぜひとも遊びに来てください。それではバイ、じゃあね。